はい、皆さんこんにちは。今回はですね、ニコンの ZR の方でカスタマイズメニューですとかね、マイメニューですとか、カスタマイズボタンとかね、ショートカットメニューの方の設定をしていく動画を作ろうかなと思います。僕もニコン使い始めて1年ぐらいなんですけど、そこまで詳しくなくてですね、1週間2週間 ZR で格闘した結果を今こうなってますよっていうのを皆さんに共有する感じでいこうかなと思います。何分そのニコンにね初めて入ってくると、やっぱり独特のネーミングだったり、それはどのメーカーも一緒ですけども、各社ね、ちょっとずつ違う特徴があると思うんで、最初は戸惑うかもしれないんですけど、どっちかっていうとニコンは、僕の印象ではですね、他のメーカーよりも、痛いところに手が届くようなですね機能、細かい機能をたくさん累積させていってるような、なんか実直なその結果のメニューでちょっと分かりにくくもなってるけど、そういう結果のメニューなんじゃないかなと思ったりしてます。本当にいろんな用途、星を取ったり、スポーツを取ったり、いろんな用途に非常に使いやすいように、編み出されてきた、複雑なメニューが、あると思うんで、その辺をですね、基本的にはムービーの、メニューで、スチールの方はまだ僕も知らないメニューたくさんあるんですけど、ムービーの方に、特化してお話ししていこうかなと思います。そしたらですね、まずメニューを全部、つらっと全部見ていくことにしましょう。はい。まず静止画メニューですね、この辺はいらないかなと思います。撮動範囲っていうのが、FX と DX、FX がフルサイズで、DX が APS-C サイズなんですけど、ここの DX クロップ警告表示は絶対オンにします。はい。DX になってる時がたまにあると思うんですよね。拡大表示したりで、その時に忘れてたりするとすごい絶対忘れるんで、はい。でこの辺も、普通にそのままで、いきます。スラッとこの辺は全部飛ばしますね。でアクティブ D ライティングだけ僕は入れてます。あと、ピクチャーコントロールはニコンイメージクラウドでめっちゃ、人のやつダウンロードしてカスタムプレセットダウンロードしてめっちゃ楽しんでます。はい、でこの辺もそのまま多分デフォルトなんですけど、美肌効果だけ弱めで人間撮るときにやっぱりつけといた方がちょっといいかなっていうので、強くつけすぎると強いなって思うんですけど、弱でつけてます。はい、スチールのメニューはそんな感じで、フォーカスモードも、このデフォルトのままで僕は進んでいますね。はい、でこの辺のピクセルシフト撮影とかフォーカスシフト撮影とか、ピクセルシフト撮影この前やったんですけどめっちゃいいっすね。じゃあ動画のメニューいきましょう。動画の記録先はやっぱり CFX プレスで、基本撮影モードは僕は全部ほぼマニュアル、ほぼ 100% マニュアルで大体、ローが撮りたいんで、もう大体レッドのローに固定ですね。この辺も全部固定ですね。はい、でやっぱりここも DX 動画のモード別であるんで、設定項目 DX クロップはこれオンにしといた方がいいです。ISO 感度も、ベース感度設定とか、この辺も多分分かると思うんでこれ大丈夫で、ローにするとねだいぶピクチャーコントロール系が全部オフになるんで、逆にいいですよね。はい、で商品レビューモードっていうのがあって、これも、ほぼオフですね。で今度は MF 時の被写体検出っていうのがあるんですけど、これはフォーカスフレームもそう、オートフォーカスのフレームもそうなんですけど、僕はマニュアルフォーカスでだいたいやるんで、うざいんで検出しないですね。で多分電池も食わないんで。で32ビットフロート録音オンです。でこの辺はアテネーターつけといてもいいかなっていう感じです。でマイク端子のプラグインパワーはこれはマイク端子まだ挿してない時で、ガンマイクを 3.5mm でインして出なかったらつければいいかなと思いますね。でこの外部機器制御っていうのも、基本モニター使う時はないのでオフでいいかなと、さっきオンになってましたけどオフでいいかなと思います。でここからが難しいところですね。さっき静止画のメニューがあって、この動画のメニューがあって、で今度カスタムメニューっていう項目になるんですよ。でっかい項目がね。でその中にいくつかあるんですけど、基本的にこの ABCDEF まで全部スチルの機能だと思った方がいいです。
でスチールの方での設定項目と動画の方での設定項目でこの辺で設定したやつがやっぱりもう一回ここに出てきたりするんですよね。さっきの ISO 感度も動画の方の ISO 感度と、動画の方の ISO 感度がISO 感度と、撮動範囲もそうですよね。撮動範囲 ISO 感度ってスチールの方でどっちの動画でも分かれてるじゃないですかっていう感じのノリで、この ABCDEF と G は全部分かれてます。で上からざくっと本当に見ていくんですけど、この辺全部デフォルトです僕は、この辺も全部デフォルトです。でフォーカスポイントの循環だけしといてる感じですかね。ピーキングも弱でつけてるはずですね。この辺も全部スルーします。写真の機能なんで。でここですね、これ確か動画でも聞くはずなんだけど M モード時のシャッタースピード延長っていうのは要するにムービーの時にですね、シャッタースピードあれかカエルさん、シャッタースピードですね、こんな感じでシャッタースピード4分の1まで下げられるんですよね。でこれやりたいがために、僕はさっきの M モード時のシャッタースピード延長をオンにしますっていう感じですね。もうこの辺星空撮影とかの、水準器、2パターンあるんですよね。これとこれで迷うところなんですけど、一旦は分かりやすいこっちで僕はつけてるんですけど、これの方が画面中央を邪魔しないから B で行くのもいいかもしれないです。でこれが大事なんですけど、半押し拡大解除はオンにしといた方がいいです。これでアップにできるじゃないですか、上のレバーで、このレバーで。でこれ戻さないと戻んないのが、半押しするとこれで戻るようになるんですよ。はい、これがやりたいので半押し拡大解除はオンにしといた方がいいってことですね。でフラッシュ周りは全部、スルーして、i メニューですね。スチールの i メニューの方はこんな風にしてます。基本デフォルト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 です。でこっからこれスチールの i メニューの話なんで動画の i メニューの話じゃないんですけど、大体似たような風にはしてるんですけど、ここに、画面の輝度ですね、モニターの明るさを入れてます。メニューに入るのはだいぶかなりメニューに入るのは最初のうちはたくさん入ると思うんですけど、その横にですね、外行った時にすぐ、ピーカーになった時見にくいなった時に速攻で明るさ変えられるようにここに入れてますと。で ISO 感度設定もここに入れ続けてるのは ISO オートの設定をこっからここに行くとISO ねスチールの方で ISO の感度の設定にして、ここ下を押すと感度を自動制御っていうのをオンオフがあるんですよね。だからこれがそうしなければISO 感度別にこのショートカットボタンに割り当ててもいいと思うんですけども、これがねやりやすいから僕は一旦ISO 感度設定を入れてます。で使わないかもしれないけどプリキャプチャー入れて、あとは全部デフォルトですねっていうのがスチールの方の、設定でございます。でカスタムボタン機能ですけども、スチールの方に関して言うと、さっきちょっと見せましたけど、ここを押しながらこれやると露出補正ですね。基本スチールの方はスナップ的に使うっていうところもあって、結構オート設定露出はオート設定で使いたいので、ISO 感度もオートにしてるので露出設定で、その他は、レックボタンに FXDX の切り替えですね。1.5 倍クロップするかしないかの切り替えボタンを入れてます。そのぐらいです。はい、あとは全部デフォルトで、再生の時のカスタムボタンで FN1 のここの1のボタンにすぐ消すやつ入れました。それ以外は全部普通のやつ。はい、でタッチ操作なんですけど、ここは大事なのはタッチシャッターをオフにすることですね。タッチでシャッター切れちゃうのがちょっとあれってなる人多いと思うんで、タッチの AF ね、だけをオンにしています。この下はですね、僕もよく分からずに、一旦拡大縮小っていう風に、使ってます。でコマンドダイヤル、この辺は僕は富士、キヤノン、ブラックマジックとかで使ってたんですけど、ソニーとかも使ってるんですけど、あんまり違和感を覚えてなくてコマンドダイヤルはそのままにしてますね。この辺のインジケーターも OK で、このボタンのホールド設定っていうのをオンにするとですね、
要するに押しながら変える項目があるんですよ。これ本当は ISO 感度のボタンなんですけど、これ押しながらこう回すと。で押しながら回すのが、嫌な人がたまにいると。だから押しながら、押してから回すみたいなことができると。ただ押してから回してその後これ消せないんですよね。戻れないんですよね。もう一回押さないと。これがめんどくさいんで、さっきの設定ですね。ボタンのフェロー設定は僕はオフが好きです。この辺もそのままでいってます。で G になったんで、こう G の項目なんで、ここからが動画の i メニューが出てくるんですよね。さっきのはスチールの i メニューで、動画の i メニューがこうで、基本的にデフォルトでスチールと一緒なんですけど、ここだけヘッドホン音量にしてるのとモニターの明るさを入れました。で結構ローで撮るからこうピクチャーコントロールいらねえなとも思うんで、何か他のものにするかもしんないんですけど、ちょっと今まだ据え置いてるような状況ですね。でここに、マニュアルレンズを使う時の、レンズを登録しといて選べる、ものにしてます。そうすると押すとレンズ登録しといた焦点距離で手ブレ補正効かせられるっていうやつです。はい。でカスタムボタンも、先ほど説明した通り、これは多分ほとんどデフォルトでいるんですけども、基本変えてるのはこの FN123 ってあるこの2だけですね。変えているのはね。で何してるかっていうと、マイメニュー、後で一番メニューの最後で出てくるマイメニューのところにジャンプするっていう項目を作りました。さもないと、このボタンがないとマイメニューせっかく登録してもここからメニュー行って、ここ行くしかなくなるんですよね。マイメニューへのワンアクションが行きたいなというところで、ここでせっかくね ZR なんでラットをいっぱい入れて付け替えて楽しみたいなみたいな感じなのと、オートフォーカス使う時の追従の感動をですね、つどつどねやるっていうことですね。はい、でまた動画のファイル形式とかビットレートとか、やっぱり頻繁に変えるやつ一瞬でアクセスしたいなと思って動画周りのこの変更するところ、特にハイフレームレート取りたいとかってなった時にフル HD にしてみたりすると思うんで、こういうのを入れました一旦ね。まだその動画周りとか音量周りとか増えるかもしれないですけど、一旦ねここの、3D ラットと AF 速度と、動画ファイル形式っていうのがマイメニューに入ってます。でこのシャッタースピードロックっていうのがですね、これオンにすると、このちなみにシャッタースピードロックの項目ってマイメニューに入れるときに、こっちの、静止画メニューでもシャッタースピードロックあるんですけど、ムービーの方でもまた別にシャッタースピードロックっていうのがあるんで気をつけないと、マイメニューに登録したときに、シャッタースピードロックしてるのになんでシャッタースピードロックされないんだみたいになるんですけど、これをシャッタースピードロックすると、今ムービーモードです。ムービーのやつが入ってるんでシャッタースピードがですね固定されるんですよ。ちなみにスチールの方はねシャッタースピード動きます。はい。ムービーの方のシャッタースピードが固定されると。でこれはなんでかっていうと、やっぱりシャッタースピードここねよく触っちゃうんですよね。で100分の1にしてたのにあれ160分の1になってたとか、100分の1なんか125分の1になってたとかっていうのは結構旅で先で使っててあったんで、シャッタースピードロック入れてみました。絶対いいと思います。すごく、シャッタースピードはムービーを撮るときはそんなに変えないはずなんで。でもしこれシャッターアングルにしてもこのダイヤル触っちゃったら変わっちゃうんで、ここのロック機能でこれ近くに入れとくっていうのはめっちゃいいんじゃないかなって思ったりしました。我ながら。はい。そうしましたら、まだ動画のメニューのカスタムボタンですね。で今度タッチ操作なんですけども、これもタッチ AF、スチールの方と一緒です。で操作の方は今シャッタースピードのロックを入れました。これがマイメニューに登録して適宜オンにすると。でこの辺がですね AF エリアモードの限定っていうのがですねスチールの時は飛ばしたんですけど、僕はあまり意味が分かっておらず、もう意味が分かる方がいたらコメントでぜひ教えていただきたいっていう感じですね。AF 追従速度、AF 速度、これもう僕はこれもね YouTube でどなたかがですねおすすめの設定っていう風にしてるはずなんですよ。1とマイナス5なんですけど、何が変わるのかはっきり言って僕は純正のレンズ使ってても意味が分かんなくて、これも意味分かってないですよ僕。でハイレゾズームっていうのもぜひ使いたいなと思うんですけど、基本の 6K のレッドのローで撮ってるんでハイレゾズームはあんまり使う機会ないんで、どうでもいいほっとこうかなっていう感じですね。で ISO 感度6分の1とかにすると余計数えにくくなるんでこれはやってません。
でシャッタースピード延長ね、これ父の時でもありましたけど、ムービーの方でも4分の1、まで、シャッタースピードを延長することができるので、これやってます。でそのシャッタースピード延長をしたいがためにシャッターアングルじゃなくしてます。ハイフレームレートとか 60fps とかに、切り替える時にシャッターアングルだとシャッタースピード変更しないで済むんで、楽かなっていうのはあるんですけども、360度のシャッターアングルよりも、長い遅い低速シャッターにしたいので、スピードに僕はしてますね。ビューアシストはもちろんオンで、3D ラットももちろんオンでございます。でこのゼブラ表示パターンがですね、表示の検出は僕は、18% グレーじゃなくて、高輝度のところでゼブラを出してほしいなっていうところでございます。で高輝度の検出範囲がこれがニコのですねホームページにガイドラインがありまして、245レッドの R3D で撮る場合はこれが、高輝度いいという話でした。で55まで行くんですけど、255って一番ピークのところなんですけど、これだとゼブラ反応しません。250でもこれはね、ウェーブフォームとかヒストグラム上で絶対これ飛んでんじゃね、回調全部クリップしてんじゃねっていうところまで来てもゼブラあんま反応しないんで、その先行くと反応するんですけど、245がおすすめっていうところで245にしてます。そうするとこれはハイライトクリップしててほぼほぼ回調ねえなって時に、その部分はちゃんとゼブラが来てくれます。でここでやっぱり反押し拡大解除っていうのはやっぱオンにしてます。動画の方もね、こうやってクリップ拡大フォーカスマニュアルフォーカスで合わせてからの半押しで、戻すと。これが早いですね。で画面表示のカスタマイズは僕はそのまま何もいじってないかな、結局そんなにいじってないですね。で赤枠表示も絶対してほしいっていう感じですね。っていうのがカスタムメニューで、動画の項目はだからこの F までの間に出てきたものが動画でもう一回出てくるんで、それぞれ別個でメニューが存在するっていうところが、最初戸惑ったポイントではありました。再生時の設定なんですけども、ここはですね、ここは UI 周りは削除後の次の画面直前のコマ方向に従うみたいに変えてるくらいかな。でそしたらセットアップメニューいきますけども、タイムゾーンっていうのはこれ多分一番最初に買ったら設定しないと、メニューのところに最初の液晶の画面に時計マークがピコピコするんで、タイムゾーンと日時それ設定しましょうっていう感じですかね。今モニターの明るさがバリバリ明るかったですね。ちょっと戻しましょうか、こっちの方が。でレックランプの明るさを一番暗くしてます。そして、フォーカス位置は記憶するようにしてます。フォーカス位置電源切れた時にリセットされないでほしいなっていうふうに思いますので、自動電源オフ温度はもちろん入る。でここ電子オンなんですけど、電子シャッター音がですね、いっぱいありましてですね、まず電子シャッター音はオンにして、まずタイプ A が普通なんですけどこれですね。でタイプ B がこれです。タイプ C がこれです。カシャーってやつですね。でタイプ D で僕はタイプ D が好きなんですけどこれですね。おしゃんな。でタイプ E がこれなんで、やっぱりここは、カタってやつで、言ってます。はい。でここで重要なのが自撮りモードですね。これはオフにしないといけないと。こうバリアングルにした時に、一切操作ができなくなってしまうという、自撮りモードはオフです。USB 給電はオンです。タイプ C で充電できた方がめちゃめちゃいいんで。でもちろん、カードなしレジリーズはオフですね。レジリーズ禁止にしないと。カード入ってなくて撮影してないっていうことになりかねないんで。そしたらですね、ニコンイメージクラウドとかネットワークメニューの方に行きますし、ニコンイメージクラウドは僕は設定して普通にたくさん使ってます。ただニコンイメージクラウドのホームページがちょっと重いなっていうのが難点ではあります。はい、でそれでちょっと大事なところで抜かしちゃったやつがあるんですけど、 F のこの操作のところですね、純正レンズをつけた時にですね、
まあ普通のスチールのレンズってフォーカスがですねこうノンリニアのやつになってると思うんですけど、それをリニア化するのでそれが F の10ですね、フォーカスリングの角度設定です。でシネマレンズとかだともうちょっと回転角でかい方が細かく微調整できていいですよねっていうところで、そういう風にフォーカスギア使ってやる方法もあるんですけど、僕はやっぱり手持ちで使うのでもう回転角ほんと90度で今やってます。でこれで微調整しながら、フォーカスの位置をねリニア的にフォーカスがこれで、できるという感じですね。でもう一個操作の、ここの1コマ再生時のフリック操作っていうのが、これは再生プレイバック時の話なんですけど、だいたい右にやったら新しいやつだと思うんで、それに合わせる方法としてこれを左矢印ですね、はい、こっちのやつですね、左右みたいな、やつにするとそうなる感じ。これはめっちゃいいと思います。はい、という感じでいかがでしたでしょうか。僕が今こんな風になってますというところで、やっぱり一番ミソは、ここですね。違う。ムービーモードにした時のここですね。マイメニューに一瞬で行くっていうやつ。そのボタンでシャッタースピードをロックするという、ここが我ながら秀逸なところなんじゃないかなと思います。もちろん、これですね、マイメニューに行くっていうのもあるし、マイメニューの一番上の項目にジャンプっていうのもあるんですよ。で今度はマイメニューの一番上の項目にジャンプっていうのがですね、ここですね、マイメニューのトップ項目にジャンプっていうのがあるんですよ。でマイメニューのトップ項目にジャンプするとするじゃないですか。で今度マイメニューに、新しいものを登録して、それが例えばめっちゃマニアックな機能だったりしたりするかもしれないじゃないですか。独特の例えばフォーマットとかにしますか。メニューで、カード消費型するんじゃないですか。そうするとこれでカード消費がいけるんですよね。なのでなんて言うんだろう、ここのカスタムボタンに設定できない項目って結構いっぱいあると思うんですけど、フォーマットとかなんかタイムラプス撮影とかわかんないですけど、これに設定できない項目に、このマイメニューのトップ項目でジャンプすると一瞬でいけると。でもそこまで一瞬じゃなくていいよっていう人はこのやっぱマイメニューに行くと。そうするとメニュー普通のメニューに入るに2クリックなんでちょっと時間かかるんですけど、このマイメニューをうまく使うともしかしたらめちゃめちゃ時短ができるんじゃないかなという感じでございました。それではまた。